大友黒主大友黒主、大友黒主は、平安時代の歌人、官人、姓はすぐり、六歌仙の一人、官位は、18以上、滋賀郡大領。古今和歌集目録に、大友黒主すぐり、また、天台座敷、第一巻、安永正譜に、大領18以上、大友すぐり黒主とあることから、出自は、大友すぐりとされる。大友すぐり氏は、諸子ゲルで、俗日本語記では、五官検定美応永なりとある。大友巫女の末裔との伝えもあり、本朝光院祥雲録では、大友巫女よ多王ととむまろ黒主と系図を掲げるが、年代が合わない上に、後尊が、すぐりの姓を称することが、合理的でないことから史実ではないとされる。また、古記録に、大友黒主と表記されることが多いが、古代豪族の大友氏は、純那天皇の忌のために、黒主の時代にはすでに、友の氏に改姓していることから、大友すぐりと大友蓮は関係がないとされる。このことから、歴史教材では、大友の表記が採用される一方で、文学資料には、大友黒主と表記されるのが普通であることから、古典教材では、大友の表記が採用されている。近江国滋賀郡。大友郷の人、貞観年間、恩城寺上氏別当となる。鴨の町名、無名称に没後近江国滋賀郡に祀られたとの記事がある。歌人としては、大城祭に風俗歌、歌法王の石山寺三景に歌を献上して、賞されたとされる。石山寺縁起絵巻では、近江国氏に代わって歌天皇の行幸を迎える存在として描かれている。古今和歌集の4種をはじめとして、五線和歌集、周囲和歌集等の直線和歌集に11種の和歌が収録されている。なお六歌仙の中で唯一、小倉百人一首に選ばれていない。古今和歌集かな序に、大友黒主はそのさまいやし。いわば、焚木を終える、山人の花の陰に休めるがごとしと評される。大友黒主を主催神として祀る神社が存在する。ありがとうございます。